ックオフ長崎。キックオフ長崎。長崎の未来へキックオフ。キックオフ長崎。長崎をホームに活動するプロサッカーチーム、ビファーレン長崎。この番組ではそんなビファーレン長崎や地元のサッカーチームを通して長崎のサッカーをさらに盛り上げていきます。被爆地だからできること、長崎から世界へ。ビファーレン長崎は創設時から平和へのメッセージを発信しています。今回は8月3日に行われた平和記念マッチでの活動の様子をお届けします。試合前、トラスタ周辺では高校生たちが核兵器の廃絶を求めて署名活動を行いました。核兵器廃絶を求める署名活動を行っております。皆さんのご協力よろしくお願いいたします。ありがとうございます。ありがとうございます。本日はご来場いただき誠にありがとうございます。ありがとうございます。平和関連ブースではビファーレン長崎の選手たちが思いを込めたキャンドルが展示されていました。さらに取り組みに賛同した J リーグ37クラブの選手監督が絵付けしたキャンドルも。ファン・サポーターは平和のメッセージフラッグに願いを書き留めます。戦争のない平和の世界でありますように。サッカーを通じてもビファーレンの活動で平和の輪がつながっていったらいいなと思います。まあ、きっかけですよね。毎年この時期されてるので必ず意識はしますし、もちろん長崎はこの時期は必ずあるんですけど、全国にというか世界に広がっていってほしいなと思います。やっぱり若い世代であったり戦争を体験していない方が多い中でなかなか関心を持ってもらえない時代で、こうやってスポーツと平和を発信していくということでより多くの人たちに平和について考えるてもらえるきっかけになっているかなと思ってとても嬉しいです。長崎から世界へ。これからもサッカーを通じて平和を発信します。この後はいよいよキックオフ。 J2 連続無敗記録更新なるか。試合前、スタジアムでは高校生平和大使、高校生1万人署名活動のメンバーが活動を報告。さらに被爆者などで作る合唱団ひまわりの姿もありました。それぞれの平和への思いを乗せた記念マッチ。キャプテン秋野選手が平和宣言をしました。プロサッカー選手として長崎に住む者として、私たちが平和の大切さを世界に広げていく責任があります。黙祷。試合が動いたのは前半17分でした。水戸がコーナーキックからヘディングで合わせ先制点を許します。追う展開となった長崎、前半アディショナルタイム、マルコスがこの位置からドリブルで持ち上がっていく。そしてマテウスにパス、左足ミドルシュート。フリーになったマテウスが今シーズン9得点目となるスーパーゴールで同点とします。
しかし後半4分、国見高校出身水戸の中島のシュートで逆転されます。長崎は後半8分、マテウスからマルコスはスルーして米田、こぼれたボールにエジガルでしたが、いやーこれは惜しかった。ディフェンダーにかき出されます。後半16分には松澤、得意のドリブルで駆け上がっていく、ペナルティーエリア内で倒された、 PK 獲得。蹴るのはエジガル、キーパー弾いた、詰めていたのはフォンマ、さらにマルコス、いやービッグチャンスでしたが得点できません。その後もゴールを狙いますが1点が遠く敗戦。 J2 連続無敗記録は歴代2位の22でストップです。優勝昇格狙う上では非常に痛い、敗戦となったと思います。まあ、全体としては今日は本当に難しいゲームになったと思うので、まあ、しっかりこれを立て直して、次アウェーで横浜市なので、まあ、ここは絶対落とせない、連敗はできないと思うので、また1週間準備をして、戦いたいと思います。ビファーレン長崎はおよそ5ヶ月ぶりの黒星で3位に後退。次節は勝ち点差2で追いかける首位の横浜 FC と対戦。勝てば自動昇格圏内復帰大一番です。この後は地域で頑張るサッカーチームを紹介します。この番組ではプロチームだけではなく、子供から大人まで地域のサッカーチームも一緒に盛り上げていきます。今回紹介するのは西海市立大瀬戸中学校サッカー部。創部およそ半世紀、今年は県の中層体で初めて初戦突破しました。現在1年生から3年生まで17人が所属しています。あー、いった。今日もね、暑いけんね、指導歴12年、大瀬戸中学校サッカー部の OB でもある外部指導員の池本コーチです。やっぱり自分が始めた10年前と比べたらもうだいぶ少なくなってきて、まだ自分たちは11名以上いるんですけど、正直まずは上手減ったよりもその子供の確保、人数がすごい重要ですかね。はい、やっぱりその人間性っていうのはすごい、やっぱり試合中にどのスポーツにおいてですけど出るんで、そこもちょっと含めて指導をしのしやっていけたらなと今後も考えています。小学1年生からサッカーを続けているキャプテンの中山選手、どんなチームですか？先輩後輩関係なく、まあ、仲良くは良くて明るいチームで、やっぱこの関係をずっと続けていってほしいです。コート内のことだけじゃなくてコート外のやっぱ応援されるチームでありたいので、しっかり礼儀と挨拶とこれを完璧にできるようなチームにして、3年生最後なんで、まあ、最後まで一生懸命戦います。ここでビファーレン長崎からの挑戦状。ビファーレンからの挑戦状、お題はリフティングをしながらの8の字移動。ボールを落とさず30秒以内でゴールを目指します。ele se especializando nisso aqui vai ter melhor domínio, né? Mais controle de bola melhor. Quando vir uma bola difícil, ele vai saber controlar ela melhor. Acho que essas são as vantagens. Deu? Pulou, acabou não? Mina, gambate!挑戦するのはこちらの2人。岩本哲平です。失敗しないように頑張ります。今回から新しいお題がスタート。最初の挑戦者は岩本選手。順調にリフティングを進めていく。最初のパイロンに差し掛かった。さあ曲がり切ることができるか。いやー、ナイスチャレンジでした。ボールが全然足に収まらなかったので、これからはもう少しリフティングを自分からやってみようかなと思いました。
作者トジです。リフティング失敗しないので見ていてください。かなりハイレベルなお題であることがよく分かりました。作下選手、岩本選手の借りまで返せるか。さあハイスピードで回っていく。ファーストパイロンクリア、そして2個目もクリア、成功。成功できてよかったです。サッカー最高。守りの要センターバックの谷崎選手です。持ち味は最後まで粘り強く追いかけてシュートを塞ぐことだと思います。ゴールキーパーの松本選手、試合の時チームメートにかける言葉があります。ナイストライです。まあ、とても、まあ、ありふれた言葉なんですけど、一番元気が出てプラスな言葉なので使っています。3年生にとっては最後の試合、8月末の多久島杯に向けて熱い練習が続きます。さて今日10日はアウェーで首位の横浜 FC と対戦です。 J2 優勝、 J1 に昇格するためには絶対に負けられません。さらに8月24日31日は真夏のトラスタ大感謝祭、長崎県内の小中学生全員を無料招待です。キックオフ長崎。